借り切りました。今日東急ハンズに行って買ってきたものを紹介します。まず1個目がこのパイロット V ペン M。 これこれが先っちょが万年筆みたいになっているペンです。これね、何がすごい驚くかっていうと、これね、お値段がなんと220円で万年筆のようなペンが買えます。インク入れ替えれないから使い捨てになるんだけど、結構インクもねこれぐらい入ってるしね。何よこのペン先、これ万年筆みたいでこうして書く。これ昔からあるんかな、ちょっと分かんないんですけど、なんじゃこりゃ安いと思って買ってみました。これが1本目。はい、2本目、でプラチナ万年筆プレピー。これも、先が万年筆になっています。で、これは、こういうインクカートリッジがあってこうぶっ刺して使うタイプの、ものです。これがね、値段なんと506円です。はい、今日はこの2本買ってきました。パイロット V ペンとプラチナ万年筆のプレピー。めちゃめちゃ可愛くないですか。じゃあ早速こちらの2つ紹介していきたいと思います。パイロットの V ペン、字幅が M、 十字ですかね。で、ペン先がこのようになってます。もうインクもすぐ使える状態で販売されていて、買った時点でねガッとこうもうすぐ書けちゃう。初めて万年筆買ってみようって思った時とかにこれいいかもしれないですね。220円です。めちゃめちゃ安いで、やっぱパイロットだなって思うのはここのクリップがこだわってるなって思いました。これが、まあ、前も紹介したんですけど、これカスタム74にこれ同じ形してんすよ、このクリップ。これがここね、でボディは、プラスチックですね。この辺全部プラスチックでできています。はい、じゃあパイロットの V ペン M 字書いていきます。うん、普通に書きやすいです。ただペン先にあまりしなりがなくて、ちょっとカリカリした感じはありますね。はい、どうでしょう。はい、パイロットの V ペンいかがでしたでしょうか。やっぱりね、書いた時にちょっとバキッてたな。やっぱ書いた時にね、ちょっとこうカリカリ感というか、こうあんまりしならない感じはするんですけど、まあ、220円なんでそこまでクオリティは求めても仕方ないと思うんですけども、カリカリ感はあります。多分ボールペンに近い感じ。まあ、ただ普通に全然インクもヌラヌラ出てくるし書きやすいですね。ペン先はこんな感じ。はい、では次はプラチナ万年筆プレピー、こちらを見ていきたいと思います。価格が506円でした。で、これもキャップ軸ともにプラスチックでできています。で、キャップ式ですね。で、
ここを軸をくるくる回すと中にカード1入ってます。これもともと入ってます。これ入って506円でした。これ使い方ですが、まずここになんかちょっとこう出っ張りがあるんで、ここにこのカートリッジをこう刺す。グッ、はい、入りました。あ、もうここ染みてきましたね。で、軸を締めると。今インクを入れて5分ほど待ちました。ちょっと上下に振っちゃいました。出てこなかったんで、これで、どんな書き味か見ていきたいと思います。まずペン先から、はい、じゃあ書いていきます。うん、普通にこちらも書き味は全然いいですね。かすれたりもしないし、太さがさっき書いた、こっち、これが V ペンで書いたのがこれで、ここにちょっと字の太さで、比較するためにこう書いてみましょうか。これあいうえを、これ上がクレピーで書いたやつで、下が V ペンで書いたやつ。V ペンは M 字って書いてました。で、クレピーは細字って書いてました。あんま変わんねえよな。うん、違いがわかんない。はい。では、今回書いてみたのが、このパイロット V ペン。これが220円と、プラチナ万年筆クレピー。これが506円。2本を合わせて税込み726円でした。万年筆買ってみたいけども、3000円って出すのはな、試して書いてみたいな、そこまで興味ないけど一回書いてみたいなみたいな、まだそこまで興味はないけども気になってるかなぐらいの人が試しに買うにはちょうどいいかもしれないですね。なんか安いからといって粗悪品だってわけでもなくて、さすが国産パイロットさんとプラチナマネージさん、非常に書きやすいです。ただやっぱりペン先がゴールド金と比べるとやっぱりちょっとカリカリした感じ、しなる感じはないんですけども、ぶっちゃけね、これこのラミとそこまで書き味変わんないと思います。これすいません、先に謝ります。ぶっちゃけラミとあんまり書き味は変わらない気がします、個人的に。これがね、だいたい4000円ぐらいかな、安かったら3000円とか2000円後半で買えるんかな。だいたい4000円ぐらい、このラミの万年筆ね。これもこう、あ、これコンバーター入れてるけど、このインクカードに入れるタイプのやつで、これがだいたい4000円ぐらいです。ペン先が鉄で、ボディがプラスチックでキャップ式。デザイン的に言うとやっぱりラミのサファリの方がこのクリップちょっとおしゃれでかっこいいし、こう握るところね、カット入っててこうやって持てるし、そういったところでは、まあ、価格なりの理由があるのかな。これライミーって刻印も入ってますし、デザイン的な面で言うとラミーのサファリの方がモダンな感じがします。まあ、書き味的にはそこまで変わんねえんじゃねえかなっていうのが正直な感想です。万年筆気になってんな、一回書いてみたいなっていう人にはこれいいかもしれないですね。ぜひ一回買ってみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。髪切ったんですよ。どうですか、襟足もね、結構バッサリとこうやって切りました。夏仕様ですね。
もう襟足がこうへばりついて沸騰しかったんで、もうこの日って切ってもらいました。すごい個人的には気に入ってます。でそろそろね、YouTube ってこれから撮り続けるにあたってカメラをちょっと買ってみようかな。全然チャンネル登録者数とかも少ないんだけど、私割と見た目から入るタイプで、カメラ買ってみようかなと思うんですけど、カメラ、おすすめのカメラあったら教えてください。メインは写真は、そうだな、多分撮らねえな、あんま撮らないと思います。動画しか撮らないと思います。で今使ってるのが iPhone8 なんですよ。携帯を買い替えるのもありかなと思ったんですけど、まだ使えるしな、なんでカメラを買おうと思ってます。何かおすすめのカメラありましたら教えてください。あと、動画のアナリティクス、動画を見てくれている方のですね、私の調べによると 98% がチャンネル未登録者。もしよろしければいいね、高評価、チャンネル登録お願いします。こんな感じで今日は以上です。ありがとうございました。